こんにちは。キキ動物病院の藤原です。キキ動物病院では年末年始31日、1日、2日、3日、4日と通常通り診察しておりますので、何か困ったことがあればキキ動物病院にご連絡いただければと思います。キキ動物病院への連絡の仕方ですけども、下の方に書いてある電話番号の方にご連絡いただければと思います。電話番号は072-276-3555 072-276-3555です。それでは失礼します。